ブンブン、ハウユーチャウ。どうも、ヒカキンです。今回ですね、近所のドンキで買ってきました。ゲップパウダー。早速ですね、ドンキホーテで300円で買いました。じゃ早速ですね、開けてみたいと思います。見てください。袋が入ってます。3袋入っていました。そしてですね、早速やっていきたいと思います。説明メール忘れましたね。ちょっとカメラマンさん撮ってください。ありがとうございます。ゲップが止まらない、我慢できないということでですね、リンゴ味ということですね。美味しそうですね。水等と一緒にお召し上がりくださいと書いてますね。だけどですね、私はコーラ 2.5 リットル、これでですね、飲みたいと思います。はい、もしもの時は、このね、グリコケミカル株式会社に入れないです。大丈夫です。で、早速やっていきます。準備してください。カメラこっち。やばいです。炭酸満タンですね。やばい。これラッパ飲みすんの？これなんか入れてみようぜ。じゃあ早速いきたいと思います。リンゴとコーラの化学反応、さてはいかに発泡と発泡ででは、3、2、1、GO! とても地味な結果で終わってしまいましたが、とても厳しかったです。一回カメラ止まった時はどうなるかと思いました。Today's topic is point. Lighting 8. はい。ほぼね、100点の商品なんですけども、もうちょっとね、刺激があってもいいと思いました。じゃんけんタイム。いきますよ。最初は、ブンブン、じゃんけん、ポンボー